はい、こんにちは。沖縄市にあるプログラミング教室、エイドの道のりです。今日は、脱出ゲームなどによくある、3つの数字とかを探して、その数字が、どの並びなのかみたいなですね、謎を推測するような、動きを作っていくんですが、主にやるのはスクラッチでの見た目の変え方と、効果音の設定を今日は主なテーマとしています。で、今画面の方を見ていただくと1、2、3と数字が書かれた3つのボールがあります。これらは全て共通して、同じプログラムを入れてるんですが、旗が押された時にどっかの場所に行くという今命令が与えられています。そして、それぞれコスチュームの方で、自らのコスチュームに、数字が、今描かれている状態です。で、この青いボールは1、2、3と3つボールがあって、旗が押されると、それぞれどっかの場所に行きます。このどこかの場所っていうのはこの画面の中ですね。画面の中でランダムな場所に移動します。よくこれも脱出ゲームであるんですが、パソコンがあって、そのパソコンをクリックするとヒントが出てくるような、今日はそういう流れで作ってみたいと思います。では、スプライトを選ぶを選択していただいて、はい。で、下の方にですね、ラップトップと書かれたこのノートパソコンを使用します。はい。はい、選択されました。で、本来であればイベントから旗が押された時を置いて、動きで X 座標と Y 座標の位置を指定して、行います。はい、で今回はこのベッドルームという今背景を使用しているので、ちょうど机の上が空いているので、机の上にパソコンを置きます。で、この時に今 X 座標と Y 座標の位置が、表示されているので、 X 座標をそうですね、切りよくマイナス30として、 Y 座標は100にします。で、旗を押すと少し今ノートパソコンが移動して、ボールたちはそれぞれランダムな場所に移動するようになっています。はい、では次にですね、今座標の位置をまず指定したんですが、次にコスチュームの方に行きます。ノートパソコンの方ですね、こちらをまずは複製します。右クリックすると複製が出るので、よいしょ、これで2つになります。ノートパソコンのこの1、ラップトップ1では真っ白なままで、2の方に色の並びを作りたいと思います。じゃあこちら円のツールを使って、で数字が今1、2、3とあるので、少しランダムになるように、じゃあ3、1、2になるようにしていきたいと思います。で、この塗りつぶしの方をクリックすると色を変えることができます。3の色が、緑なので、じゃあ緑をちょっと選択して、でマウスでクリックするとこのような形で色のついた円を描くことができます。じゃあ今まず緑、次が1位は青ですね。青を選択して、はい、青を描きます。そして最後にピンクですかね、紫っぽい、ピンクを選択して、はい、これで円を描きます。はい、そうすると、パソコンの画面の方に3つの並びが、描かれたことになります。何もない状態と色が3つ並んでいる状態になります。では次にプログラムの方に移りましょう。コードの方に行って、
旗が押されたときに X 座標が今マイナス30と Y 座標が100が指定されているので、見た目の方に行っていただいて、コスチュームをラップトップにします。これで旗を押すと、はい、ボールたちが動きつつ、ノートパソコンは、真っ白な画面の状態になります。で今回ボールたちはランダムな場所に移動するようになっているので、パソコンの裏側に入り込むこともあります。はい、で次に、イベントの方に行って、このスプライトが押されたときというブロックを使ってください。でこのスプライトが押されたとき、ノートパソコンがクリックされたときに見た目から次のコスチュームにするを選択します。そうするとノートパソコンをクリックすると、はい、今見ていただいたような感じで色がついたコスチュームに切り替わります。音ですね。音のところに行くと、音を鳴らすというブロックがあります。ちなみになんですが、音はこの音のタブで自由に追加することができます。音を選ぶを選択すると、様々な音があらかじめ用意されているので、好きな音を選択することもできます。今日は今こちらポップと書かれたこの部分ですね。こちらをそのまま使いたいと思います。ではコードの方に行って、こちらですね、2種類あるんですが、こちらはそれぞれ使用したい条件によってどのブロックを入れるか変わります。で今回は音を鳴らすだけなので、この終わるまでポップの音を鳴らすというブロックを次のコスチュームにするにくっつけていきます。はい、これで旗が押されるとボールたちは移動します。さらにノートパソコン、ラップトップは真っ白な画面になっています。でこのスプライトをクリックすると次のコスチュームになりつつ音が鳴ります。こんな感じですね。はい、今日の、プログラムのポイントは、見た目の変え方と効果音の設定になります。ぜひ、参考にしていただければなと思います。はい、それでは最後まで、動画の方をご視聴いただきましてありがとうございました。また今後も様々な動画を出していきたいと思いますので、よろしくお願いします。